ということで、鹿、皆さん食べたことありますか？いや、食べたことないです、ね、ないんです、僕らもないんです。それでは行きましょう。いや、すぐまとめて。鹿がどこでしょうか？はい、鹿どこですか？こんにちは。鹿の人鹿の人どっち向いてから鹿ちゃん。いや、違います。あ、すいません。こんにちは。こんにちは。鹿が食べれる。こんにちは。あ、こんにちは。鹿が食べれると聞きしたんですけども。どういう感じなの？ここで、すごい、ちょっとレアな感じで。確かに、ね、ローストビーフみたいな。そうですね、その通り、その通り。作り方もローストビーフみたいに、はい、もううちのお店だと真空低温調理をして、はい、でその後にあの焦げ目を表面につけて出しておりますね。違いましたね。これ、あ、これほんでも下にご飯が入ってるんですか？はいはい、一応伊豆鹿丼っていうのを、はい、この伊豆市で推してまして、はい、で今一応僕こうやって鹿肉を頑張ってあの自分で言うのもなんだけど、はい、言ってる方なので、はい、シンプルな味付けにしました。いただきます。はい、食べてみてください。これ何かもかかってるんですか？あの本当に塩コショウと、はい、ちょっとオリーブオイルをかけて食べて、だ本当に、はい、味付けとしては、はい、シンプル。どうですか？角生えてへん。生えてないよ。うますぎて。うまい。うますぎて角が。柔らかい、これ。イメージと全然違うで。お、うんまや。全然イメージと違うで、これ。何やろ。何に近いんかな。ちょっとなんか食感はなんかちょっとこうマグロっぽい、うん、これ熟成の効果です。これ熟成をしない肉でやると美味しい。蓋を開けた瞬間にバーンって匂いがして、ちょっと筋っぽいとかそういうのになっちゃうんですけど、熟成がこれうまいな。うん、すごい食べやすい。うん、ちょっと待って。はい、角生えて角生えてないですよ。美味しすぎて美味しすぎても角生えてない。